はい、どうとあれです。今日はですね、久しぶりにグッピー水槽なんですけど、以前ね、2つの水槽だけ、こちらとこちらね、スポンジフィルターを導入したんですけど、投げ込み式と比べてみて、ろ過に関してはさほど差はないのかなと。ただこちらのね、投げ込み式のフィルターは、目に見えてね、汚れてるっていうのが分かるんですね。ろ過して中に入ってるね、ルールが汚れててろ過してるな。こっちは見た感じ全然分かんないじゃない。だけどね、水の透明具合はさほど差がなくて、でね、これ中汚れちゃうと取り出して交換とかやるんですけど、投げ込み式使ったことはがある人は分かると思うけど、結構ね、開けて取り出すにも大変なんですよ。ガチガチで開かないとか、結構そういうことないですかね。俺この間取り出そうと思ったら全然取れなくて、半ば諦めてね、そのまま放置しております開かないんです。メンテナンス性で言うとやっぱりね、スポンジなんでフィルターが、で水替えしてる時にコシコシですね。やれば汚れは落ちるんで、メンテナンス性はやっぱりスポンジフィルターがいい、ダントツですね。水量もね、思った以上にスポンジフィルター出ないかなって思ったんです、水量が。だけどこっちの投げ込み式のやつと同じ量でやったら、これ違うね、ポコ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 すごいから、スポンジフィルターの方はちょっとね、空気抑えてます。でもそれでも結構出るんで、水量もね、空気の出方もこっちが、スポンジフィルターがいいのかな。結果的に言うとね、総合的に言うと投げ込み式よりかはダントツにスポンジフィルターがいいっすね。ただこの金魚水槽についているんで、元々のコストは下げられるんですけど、こっちはね、水槽内のセットに入ってないんで別個で買うんで、コスト的にはね、ちょっとかかって、お金的な問題で言うとデメリットはあるんですけども、総合的にメンテナンス性とかろ過とかいろいろ含めたら絶対スポンジがいいっすね。で、グッピー水槽とか、ベタとかね、そういうのにはスポンジのみだけでもメインフィルターになるのかなって思いました。はい、今回はね、スポンジフィルターと投げ込み式フィルター比較してみたという内容の動画でした。チャンネル登録、いいね、よろしくお願いいたします。トマでした。